おはようございます、花屋レモンさん、動画の方ありがとうございます。まあいろいろとキーワードがあったんですけども、今回ね、まあ誹謗中傷にしましょうか。オリンピックに対する選手の誹謗中傷ね、なんかよくクローズアップされてるみたいですけども、まあ、私はすごくバカバカしいことだなと思うんですよ。まず前提としてね、生きてれば賞賛もあるけども誹謗中傷あるのは当たり前なんで、まあ、誹謗中傷許せってわけじゃないんですけどね、それを推奨するわけじゃないんですけども、別にそれは当たり前なんじゃないかなと思うんですよね。特にオリンピックの選手っていう風に目立つところにいたら、それはいろんな意見がありますよね。それは応援する声もあれば、同じぐらい応援しない声もあるんで、それはもう避けがたいことだなと思うんですよ。でもっと言えばね、なんでオリンピックの選手の誹謗中傷ばっかりクローズアップされるんだと思うわけなんですよ。例えばプロ野球とかサッカーとかね、毎日のようにフィールドでやじられてるじゃないですか。あれはどうなんだと思うんですよ。あれは何、歓声の一部として誰も気に留めないで、なんかオリンピックだけはなんかね、立てまつってるっていうのは非常に気持ち悪いなと思いましてね、本当バカバカしいなと思ってるんですよ。言葉は悪くて申し訳ないんですけども、寒いですよね、ああいうのは。オリンピックだけ特別扱いして際立っているのがね、なんかまさにその何、大本営発表っていうかね、太平洋戦争みたいな形になってるなと私は思うんですよね。でもっと言えばね、無名の人が誹謗中傷を受けてるのに、そっちの方はどうなんですかと思うんですよ。この前もね、北海道の自殺のこととかあったり、大津のこともありますよね。誹謗中傷ってまさに無名の小学生、中学生、高校生、社会人、ね、日々のように受けてるわけなんですよ。それはなんかね、全然不問というか話題にならなくって、死んでから話題になるみたいなね。でオリンピックの選手は別にまあ、お亡くなりになった人がね、まあ、いるかどうか分かんないですけども、なんか過剰反応すぎるなと思いますよね。まあ、こんなこと言ったらまだね、お前が言うなって言われそうですけども、私は最も誹謗中傷を受けてますからね、無名の私が。うん、だからそう考えるとなんかね、捉えるところがまだ違うのかなと思うんですよね。だからそういう意味でちょっとバカバカしいなと思うところがありますね。まあ、だからといってその話題を出すなってことではなくって、いろんな意見があるということなんだろうなと思います。もっと言えば、誹謗中傷を見に行く当事者は何なんだと思うんですよ。まあ人が発信してるのって見なければいいし聞かなければいいんですよね、まあ、関係ないだろうみたいな。表現してるんだったら、その自分の評判を気にするなとか思うわけなんですよ。もちろんね、それは心理的にしょうがないことだと思うんですよ。もう私みたいに考えてる人ばかりじゃないんで、いちいち何か自分が言うことに対してマーケットの反応とかね、人はどう思ってるんだろうっていうふうにいちいちこう気になって、わざわざ自分の悪い意見を探しに行く人っているんでね。だからまあ、なんていうのかな、世の中には賛否両論何でもあるんで、いろんな意見が、どうせ探すなら自分を褒めてる意見ばっかりを探しに行けばいいんじゃないかなと思うところなんですよね。まあ、これが私の素直な気持ちなんですよ。ただ世の中の現象としてね、それとは私の感情とは別に、世の中っていうのはほとんどの人が自分の評判が気になって、特に自分が褒められたら、よっしゃよっしゃその通りだと思ってね、高慢になるし、ちょっとでも自分に気に入らない発言があったら誹謗中傷だって言うんですけども、まあ、そもそもいろんな意見があるってことですよね。しかも自分もいろんな意見を持っていて、結局ああいうこと言う人ってどうなんかなとかいうのも誹謗中傷じゃないかってことなんで、お互いに足引っ張り合って傷つき合ってんじゃないかなと思うんですよ。だからもう他の人に関心を示さないのが一番だなと思いますね、私はね。自分一人で生きていけばいいんじゃないかなと。ただまあそうは言っても繰り返しになりますけども、多くの人の心理として人の言うことが気になったりね、人のやることが気になったりとかね、そういうもんだろうなと思いますよね。だからなんかね、その自分のことが、十分できてないのに人のことに首突っ込みすぎでね、で人生が終わっていくんじゃないかなと思うんですよ。その自らの内側に問いかけていけば、他の人のね、声とかね、顔とか見てる暇なくなりますし、それが自分の人生の真ん中を生きるってことなんじゃないかなと思いますよね。まあそういうことかなと思いますね。であと前回ね、そうですね、まあ余暇の過ごし方っていうことも話したと思いますけども、まあ、オリンピックのおの字が入ってくるってことは、もう余暇を過ごし始めているんじゃないかなと思うんですよね。私もそのアクセスのために話題に出すことはありますけども、あくまでもネタで、自分が楽しむためにオリンピックとか他者の競技ね、自分ではない人なんですよ。今回ちょっと殺伐とした動画ですけども
すいません、どうも。でもこういうね、気持ちも持ってるってことなんですよ。例えばね、いや、オリンピックの選手とかそれに関係する人っていうのは何年も先のその競技に向かって日々こう意識を高めてるわけじゃないですか。トレーニングしたりね。でも多分多くの人っていうのは、日本が金メダル取りました、銀メダル取りましたっていう一報があってから、何何どの競技、え何何どの選手って感じで、知らなかった人にいきなり金メダルを取ったっていう称賛が先行して、それから人を振り下げていくんですよね。だから結局その勝ち馬に乗るっていうんですか、ああなんか自分の勲章でもないのに、まるで自分の勲章かのように、なんか鼻が高々となるというかね。まあ、ある意味それモチベーション上がっていいんだろうけども、それでは他者の栄光って必要ですかねとか思うんですよ。まさに他者の感動であり、他者の努力であり、他者の利益なわけなんですよ。何なんだよとか思っちゃいますよね。まあこんなこと言うとね、私がなんかすごく悪いみたいな人に見えちゃいますけども、結局は自分が追い求めてきて自分で掴んだもの以外は夢なんですよね。本当に現実でも何でもなくって、でも多くの方はそういうところに時間や意識を取られて、まあ、人生をスポイルしてるんじゃないかなとしか私はちょっと感じられないんで、そういうところから出たってことですかね。所詮人事なんですよ、いいことも悪いことも。でどちらかというと人のいいことにね、勝ち馬に乗るような形で乗っかっていくんじゃなくて、人の悪いことに対して寄り添っていくことが足りないんじゃないかなと思います。圧倒的に。これが今日のまとめですよ。だから称賛される人ばっかりね、乗っかっていくんじゃなくて、もうちょっとね、痛みをこう理解してあげるというかね、人の苦しみとかね、悲しみとかに寄り添う気持ちを持てばいいんじゃないかなと。しかもそういう人はネットの向こうにいるわけじゃないんですよ。もう本当自分の家族身内にそういう厳しい思いをしている人がいるんですよね。でその人をすっ飛ばして、どこの誰か分かんない人に思いを寄せるのが善意だとはなかなか思えないかなってことですよね。まあオリンピックに対する誹謗中傷っていう一つのキーワードからね、まあ、ここまで広げていくわけなんですけども、まあ、まだまだちょっと感じることはあるんですけども、言えば言うほど私の評価が落ちそうなんで、私もね、他者の評価が気になる小心者でございますので、この辺にしとこうかなと思いますね。まあ、花山さん、これからも YouTube 活動頑張ってください。それではいってらっしゃい。